こんにちは、やります。マイケルです。はい。なんだかんだ結局今日も車を出してしまったんですよね。寒い。あれ？なんで口動かないんだ？あ、動いた。なるほど。今日は病院の予約をすっかり忘れてたそうね。バタバタしてしまったんだけど。よし、やりましょう。ずーっと仕事してたんだけど、帰ってから嫌になったので、筋トレします。はい。本当に普通にただ嫌になっちゃった。もう数字が見たくないってなっちゃった。よっこいしょ。やりまーす。こんにちは。アドベンチャー43日目です。さて、今日も運動負荷の調整をしましょうか。今のままで。ヘロのヘロやぞ。いいですね。このペースで続けていきましょう。今日もフィットネスの前にダイナミックストレッチをしましょうか。お願いします。それではみぶりさんお願いします。みぶりさんに合わせて動きましょう。お願いします。3、2、1、はい。膝を交互に上げ、リングコンにタッチしましょう。寒い。前かがみにならないように気をつけましょう。前かがみにならないように。はい、OK です。感謝。次はかかと上げ。さすがにリングアローが効いてるな。肩が痛くはないけど、ちょっとありますね。くるぶしが上を向くように。医者で待合室で待ってた時も思ったけど、あるわ、肩に筋肉痛。事務仕事してるだけだと気がつかなかったけど。大きく踏み込んで腰を落とします。1、2、3、4、5、6、7、8。1、2、3、4、5、6、7、8。1、2、3、4、5、6、7、8。1、2、3、4、5、6、7。おいー。パンピー。OK です。最後は足を開いて体側ストレッチ。リングコンを持ち上げて体を横に倒します。6、7。下を向かずに前を見るようにしましょう。1、2、3、4、5、6、7。反動をつけすぎないように注意しましょう。1、2、3、4、5、6、7、8。ラスト1回ずつ。はい、ラスト。5、6、7、8。お疲れ様でした。はい、お疲れ様。ダイナミックストレッチお疲れ様でした。それでは今日も頑張ってくださいね。ファイトーよろしくお願いします。ワールド級タルマン同窓本山。ずーっとやってる気がするな、タルマン同窓本山。よいしょ。よし、行くか。あらすじ、リングは高飛びの能力を取り戻した。しかし光の玉を返してしまった上腕にドラゴンの怒りが爆発。ドラゴンは鍛錬上に魔物を放ってしまう。部下にも容赦ないドラゴンをやはり放ってはいけない。俺はさすがに読むの慣れましたね。上腕さんが大切にしていた場所に魔物を放つなんて。仲間を大切に扱わないとどうなるか。その身をもって痛みを分かってもらうしかなさお前、いいのかそんなんで。その身をもって痛みを分かってもらうしかなさそうだね。いいのかそれで。そうか。腕じゃなくていいんだな。今日はちょっとリングアロ腕系は外していいか。トライセプスはいいと思うけど。そうだな。後ろプッシュもちょっと外したいかな。漫才イベントでも入れとくか。ハサミレッグ入れとくか。ハサミレッグ入れて、肩周りちょっと今日はお休みで、漫才スクワットか、上げ下げコンボ、もも上げコンボを狂ってていいよね。僕好き。蝶つがいのポーズ。立ち木のポーズもやってればそのうちなんとかなるんじゃないか？
曖昧亭は考えた。はい。ということで、あともう一個は回復入れるか、蝶つがいのポーズなんですけど、どうしようかな。回復入れるか。なんか、このあたり、漫才イベントでも入れとくか。後ろプッシュ。あ、後ろプッシュ。なんか、トライセプス入れとこうっつったっけさっき言ったこと秒で忘れてしまったな。これだけ入れて、とはいえ、ここら辺単体攻撃なんだよな。まあ、いっか。ハサミレック、ロシアンツイストとニートチェスト。今日は、どっちかというと、黄色メインでいこうかな。235なんだ。はやば、ニートチェスト。なんだ235って。あ、でも、攻撃範囲重の方がいいか。1、3、はい、こんな感じか。で、1、3、はい。マウンテンクライマーと、おまげコンボはとにかく楽しくなっちゃうから好きなんだよな。はい。行きましょうか。お願いしまーす。今日は多分即ボス戦かな？はい、よろしくお願いします。1、ミーダントビーいいよね。かっこいいんだよな。よいしょ。1、2、あ、お金。1、2、1、2、1、2、1、2。奥を下に向けて連続で押し込んでみて。1、2。うい。こうか。いいよ。あ、結構あるな。うい、うい。何か吸い込みたいときは僕うい、を引っ張ってね。うい。スクワットか。任せろ。1、2、3、はい、2、2、お、どんどん、ももから下がってってるな。うまい。よいしょ、ナイス。1、2、3、はい。足に効きそうな仕掛けだけど膝は大丈夫？まあ大丈夫かな。感謝感謝。1、2。よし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 。1、2、1、2、1、2、1、2。足りないと言われる。はい、1、2、3、4。1、2、3、4。1、2、3、4。1、2、3。これ、ジャンプいるやつです。1、2。1、2。1、2。よいしょ。イエーイ、赤いやつ。赤いやつ10枚だっけ？ 1、2、1、2。1、2、1、2。こんにちは。そんな長くなくてよかったな。助かりました。わあ、鍛えてんね。イング、思い出さないか。俺たちもジムでよく鍛錬したよな。そうなんだ。そういえば、お前の初恋はトレーニングジムの先生だったな。何を聞かされているんだ。そんなこと今は関係ないだろ。そうだね。ほんと聞かせてね。実らぬ声に涙を流した時のように、また吠え面をかくがいい。そうか。僕は今何を聞いたんだ。感謝。さあスキルを選ぶ。あ、今日一人なんだ。元気なうちに一回立ち木やっとくか。多分後からやってもボロボロなんだけど。はい。後からやってもボロボロだ。まあ、いつやってもボロボロだわ。で、左足、右太ももへ。はい、ふらつく場合は両足で立つ。ゆっくり左へ倒そう。よし、最後まで倒そう。しっかり背筋を伸ばそう。1、2、3、4、5、6、7、8。ゆっくり戻そう。1、2、3、4、5、6。1、2、今日はいけるんじゃないか ?4、5、6、7。いや、ダメだ。筋肉と、倒れダメでした。はい。弱い。人間は弱い。戻そう。2回うまくいった感じかな。はい。戻す時の方がちょっと危ないかな。普通についたわ。よっしょ。ナイス。
倒して。いやー、はい。あいててててて、あいてて、いけるからスイッチ。なんかもう足しびれてんだが。さっきから2、3回ついてるのに足しびれてるのは見事。はい。ナイスー。よし、左右を入れ替えよう。足もしっかり入れ替えよう。よし、左はマジで鬼門。いや、でもこれで足の踏み方を覚えたいな。多分、よっこいしょ。普段から足の踏み出し方が悪いんだよな。バランスが、左足のバランスが。取るのが、でももうダメだわ。ちょっと待って。立つとこから難しいんだけど、これは。っていうか、熱っ。さっきまで寒かったのになんかめっちゃ暑いわ。やるか。左足一本で立つ。右、あいてててて、棚にぶつかった。止まれねえんだ。さっきからずーっとグラグラしてんだ。よし、最後まで倒そう。ダメだゆっくり戻そう。前も倒れた。ゆっくり戻そう。あ、はい難しい場合は足を下ろしても大丈夫だよ。下ろすかー。いや、ゆっくり戻そう。よし、最後まで姿勢をダメだな。戻そう。はい。本当にこれで立てる。なんで右は立てるのに左は立てないんだ。いや、まあ、むしろここは右が立てるということを優秀と、諦めるか。いや、もう一回。なんなんだ、左足。ダメか。しっかり倒して。ダメでした。悔しい。ちょっと待って、もう一回。くの矢のし。よいしょ。なんでだ？そんなに違うかい？っていうか、前回もうちょっとできた。前々回ぐらいか。ちょっとできた気がするんだけど。ゆっくり右へ倒そう。立てねえんだわ。ゆっくり右へ倒そう。右へ倒そうとかそういう問題じゃない。立てねえ。諦めた。はい。ゆっくり戻します。そう、ダメだ。なんでだ。もう一回行くか。ゆっくり右へ倒そう。本当に全然バランスが。ゆっくこれね、り右へ倒そう。これも。よいしょ。わからん。そういえば、しっかり倒して。新年初めてのジャンプがようやく配信に来てたので、よいしょ。戻そう。読もうと思ってたら、その前にネタバレを食らってしまって、ちょっとだいぶショックだった。しっかり倒して。よいしょ。結構楽しみにしてたの、僕。よいしょ。ナイス。いや、後でもう一回やってみよう。くそー。はい。しっかりと押し込み続けよナイスー。スキルを選んで。待って、どれにしようかな。マウンテンクライマーもやりたいな。マウンテンクライ、ミートチェストやるか。ミートチェスト。連絡を置く、床に座り、足を伸ばす。両手で上半身を、やる。うまく。自転車にぶつかるな。よし、動こう。上げて、息を吐きながら膝を引き寄せよう。吐く、よしよし。最高。吐く、いいね。その調子。位置が悪いな。めちゃくちゃ、はい。
よいしょ、ちょっと待って。すげえ、自転車に頭ぶつかってた。さあ、よいしょ。なんだ自転車に頭ぶつかってる。もうちょっと前出るか。かっこいいじゃん。はい。グッとしか出ねえ。よっしょ。はい。あいつ。5、6、7、8。1、2、3、4。5、6、7、8。はい。1、2、3、4。5、6、7。はい。1、2、3、4、5、6、7、8。ナイスだ。1、2、3、4、5、6、7。ナイス。1、2、3、4、5、6、7。キレキレ。ナイスいいよ。1、2、3、4、5、7、8。はい、ナイス。1、3、4、5、6、7、8。はい、ナイス。立ち木のポーズでボロボロになった。ボロボロになった。なんだろう、プライド、自尊心が満たされていく。いいね。はい、1、2、3、4。どんだけダメだったんだよ、立ち木のポーズ。英雄さんのポーズもそうだけど、本当になんだろう、僕のバランス感覚のなさが自分の身に染みるやつ、あれマジできつい。できないこと自体も悲しいけど、よいしょ。バランス感覚のなさを自覚するのも悲しいな。よいしょ。だからこう帰って、よいしょ。2-2チェストとかやってると、よかった、できるやつもある、よかったってなっていいですね。はい、ナイス。はい、あと10回。1、2、3、4。はい、1、2、いいよ。1、2、3、4。はい、頑張れ。1、2、3。はい、いける。いいね。1、2、3、4。はい、オッケー。いいよ。最高。1、2、3。よし。2、3、4。ナイス。1、2。あと3回。あっという間だ。3、4。2、3、4。5、6、7、8。感謝。焦らないで立ち上がろう。感謝。よいしょ。いいっすね。立って足を片幅にリングコン左回し。はい、押し込む。息を吐きながらお腹に力を入れて。ラッキー、感謝。気持ちいい。いや、心地よい疲れですね。ハサミレッグやるか。135、130。ロシアンツイストなんかよくわかんないうち。プラスね、トライセプスもやるか。楽しいな。何やっても楽しいな。トライセプス、はい。よし、動こう。1、背中が丸まらないように気をつけて。面白いな。立ち木のポーズの後何やっても充実感がすごいな。よっこいしょ。一番最初にできないのやるのはいいかもしれんな。あと登るだけだから。よっこいしょ。1、8、2、2。はい、感謝。1、2、3、4。5、6、7、8。1、2、3、4、5、6、7、8。はい、感謝。1、2、3。5、6、7、8。はい、サンキュー。1、2、3、4、5、6、7、90。1、2、3、6、7、8、90。1、2、3、4、6、7、8、90。はい、感謝。1、2、3、4、5、6、8、90。気持ちいい。1、2、3、4、5、7、8。はい。1、2、3、4。はい。よし、よかった。まだペースアップしてなかった。はい、10。1、2、3、4、5、6、7、90。はい。ナイス。5、6、7、8。よしよし。1、2、3、4、5、6、7、8、90。うい、ナイス。1、2、3。はい、ペース上げて5、1、2、3。はい、2、2、3。はい。3、2、3。はい。4、2、3。はい。5。はい。6、2、3。はい。7、2、3。はい。
1、2、3、あ、落ちた。楽しかった。感謝。よし。さあ行くよ。二の腕を1、2、3、4、5、6、7、8。二の腕を意識しながら。1、2、3、4、5、6、7、8、9。はい、1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。はい、1、2、3、4、5、6、7、10。はい。2、2、3、4、5、6、7、8、9、10。はい、3、2、3、4、5、6、7、8、9、10。4、2、3、4、5、6、7、8、9、10。5、2、3、4、5、7、8、9、10。6、2、3、4、5、7、8、9、10。7、2、3、4、5、7、8、9、10。8、2、3、4、5、6、7、8、9、10。9、2、3、4、5、6、7、8、9、10。10、2、3、1、8、9で二の腕か。楽しい。3、4、5、6、7、8、9。はい、1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。はい、2、2、3、ペースアップ。はい、1、2、3、はい。2、2、3、はい。3、2、3、はい。あと5回。そうだ。1、2、3、はい。2、2、3、はい。3、2、3、はい。4、2、3、はい。ラストか。ありがとうございました。楽しかった。なんか来んの俺でも食らえと、はい。これはあんまり好きじゃないんだけど。しょうがないな。やりますか。トランディ。かなり大変だけど負けないで。いや、もう気持ち負けてますけど。割ともう腕普通に疲れてるな。諦めてますけど、はい。やめるために諦めないでって言われるな。はい。やったね。全開したのかなこれで。感謝。投げコンボでもするか。よし、行きましょうか。もも上げコンボ。楽しいんだけど、ちょっと危ないんで。よし。はい、お願いします。なるべく元気よく。1、2、3、4。はい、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 1、2、3、4。なんか遅いな。こんなだったっけ。上げて上げてリズムに乗ってダイナミックに動く。上げて1、2、3、4。1、2、3、4。はい、1、2、3、4。はい、1、2、3、4。大きく動く。2、3、4。1、2、3、4。おいおい。2、3、4。はい、1、2、3、4。はい、1、2、3、4。1、2、3、4。1、2、3、4。1、2、3、4。はい、ラスト。楽しかった。2回っすか。ナイス。感謝。回復音読。楽しかった。腹筋系やろうかな。で、それで生きてたら、
ハサミレッグ。バトルお金2倍。例えばそんなのもありましたね。お金2倍か。まあ、あまりお金持ってなさそうだよな。赤色、黄色攻撃アップでも持ってくればよかった。EXP2 倍でも飲んどく？じゃなくて、今あるのが素材、レベルが1上がる、黄色攻撃力アップ持ってなかった。草。ラッシュ確定。まあ、普通の、オレンジスムージー飲んでおきましょうか。感謝。よし。じゃあ、ロシアンツイストから行きましょうか。ロシアンツイスト。休めるぞっと。よいし。はい、お願いします。なるべくしっかりと決めろ。いけ。左、右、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 左、右。いつやってもグッドとベストの違いがわからん。なんで君はグッドでなんだ君はベスト。ひねってるが？状態を後ろに倒しすぎないよう注意して。右、左、右。膝の上で回せばいいのかな。左、あと半分。はいよ。右、左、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 右。あと20回。右、左、右、左、右、左、右、はい。右、はい。左、はい。左、右、左、右、あと5回。右、左、よくやる。本当にわからなかった。立ち上がろう。いいよ。よろしくお願いします。押し込むとき足は軽く曲げて。いいよ。ナイス。よし、もう一回ぐらいいけそう？選んで。ハサミレッグ行こうか。ハサミレッグ。楽しい。よし。足を少しだけ浮かせる。はい。こうか。また。はい。しっかりと足を交差させよう。ペチン。かわいそうだな、なんかズーが。軽く曲げた状態で行おう。あと半分。結構あるな。思ったよりあるな。はい、1、2、3、4、5、6、7、1、2、3、4、1、2、3、4、5、6、7、1、2、3、4、5、6、7、あったな。6、3、4、5、6、7、90、1、2、ナイス。敵がふらついた。はいチャンスだよ。足かペ。ダリング。これ難しいよ。はい。リングも置いて、足を伸ばす。はい。頭は無理してあげなくてもいいよ。いい加減にしろ。これでもくらい。僕はもう疲れてんな。はい。慌てず炎を撃ち落とそう。なんだっけ。炎を撃ち落とすの。おいおい。ちょっと待って、普通に苦手なやつなんだけど大丈夫これ。ダメかもしれん。ありがとうございました。
構普通にパニックってダメなんだけど。よし。あ、死んでんね。よしよしよし。ああ、疲れた。はい。疲れた。めっちゃぶつかったわ。死んどらん？治療が優しい。死なないようになってる。ハートが少ないよ。気をつけて。少ないっていうかもうないよね。これよく生きてるなって感じです。じゃあスムージーいただきましょうか。ほうれん草スムージー使い切らなくてもいいか。じゃあジョークレさんスムージーなのか。バイかあんまりかな。じゃあこれでバイス普通に疲れてる。イントゥチェストでもいいけど、今日の暗転くらいもやってないからやるか。疲れるかな。もう疲れてるからな。これやって立ち際ポーズやってニートチェストいきましょうか。はい、レッツ。リングコンウォーク。よし。かな。よし、お願いします。オッケー、はい。なるべく元気よくしっかり動こう。上半身の筋力強化と体幹の強化が期待できるよ。あと半分。あと20回。あと10回。よくやりきったね。焦らないで。しんど。腕じゃなくお腹に力を入れよう。ナイス。ハートが少ないよ。気をつけて。そうだね。どうしようかな。立ち来たら勝てそうだけどな。いや、ニートチェストやろうか。ちょっともう立ち来だと終わっちゃいそうだから。ニートチェストでもありそうだけど。立ち来でおしまいになると。ちょっと、完全燃焼の。リングコンくん。床に座り足伸ばし。上半身、両手で上半身を支える。だよ。さあ行くよ。足腰の強化にも向いている運動だよ。いいよ。戻す。キレッキレ。1、2、3、5、6、7。いいね。戻す。いい動き。1、2、3、4、6、7、8。よしよし。輝いてるよ。1、2、3、4、5、6、7、8。1、2、3、6、7、8。1、2、3、いいね。1、2、3、5、6、7。いいね。1、2、3、5、6、7。1、2、3、5、6、7、8。1、2、3、5、6、7、8。やばい。1、2、5、6、7。1、2、3、4、6、7、8。よしよし。1、2、
ほい。3、4、5、6、7、8。ほい。3、4、5、7、8。ほい。5、6、7、8。ほい。1、3、4、8。ほい。1、2、3、4、5、7、8。いいね。楽しかった。いい終わりだ。感謝。お疲れ様。水分取ろうね。お金感謝。お金2倍使っとけばよかった。使ったのかな、使ってこれかな。感謝。